5が発表される前に新曲のタイトルを予想してたので、それを見てください。ちなみに、一つも合ってませんでした。はい。嵐リターンズ。ありえそうやろ、なんかデビュー曲のリターンズ。ええ。二つ目が、感謝感激嵐く。で、一番私がこれかなと思ってたのが、Five by Forever。これ来るかなと思ってたけど、ほぼ合ってます。5は合ってた。伝説。あとは、AMNOS。なるほどね。あと、いつまでもって曲あるから、これからもって曲があるかな。なるほど、これかなと思います。こんな気予想してましたが、見事に外れました。惜しかったです。5かという感じです。5ときたかって。あとも何か予想していたことありますか？予想全部外れたという動画でした。See you!